あ、外？トータルでは外。私も外です。私も外なんだけど、有料1枚目が好きなの。あ、あの笑ってるやつ、めっちゃ。私も外が好きだけどさ、外の服はさ、あの全く露出ないからさ、グラビアを期待してた方からしたらさ、中なんだろうなって思ったけど、ベストの1枚はなんか13枚目でしょ。あれめっちゃ風が強かったんですよ。よく見てください、髪の毛めっちゃ飛んでますから。風が強すぎて一瞬で前髪がバッてなるから、あそこではあんま撮影してない。だから1枚しかないでしょ。なんだろう、ベランダ？ベランダだっけ？開けてなんか前から風がめっちゃ来てるんですよ、あれ。中庭のドアを開けて、そう、前からたくさん風が吹いてるやつで、そう、もう風が強すぎて全部髪がすぐ飛んでいくけん、多分1枚しかなかったでしょ。あれは髪の毛に注目です。めっちゃ飛んでるから。だからそれに惹かれたのか、お主は。いや、カメラマンさん初めての方じゃないです。しかもその構成を考えてくださっている方とかは、あの6周年本とかを撮ってくれてる、いつもの。なるほど、もう一回見返しています。いいね、これ。その撮影の裏話を毎回言ったらみんなが毎回アクセス。そう、髪の毛がめっちゃわーってなってるので13枚目。そう、めっちゃリラックスですよ。だって朝からスタバーもう、なんかスタバ朝ごはん、楽しかったですよ。しかも撮影の順番を待ってる間は BGM がめっちゃガンガン鳴ってて、そう、そこでね、あのスピーカーを買ったわけです、私は。あの、これはその現場で好きな曲流していいよって言われて、そうそう、ずっと好きな音楽とかも流れてて、そうそう。でもまださ、ヤンマが撮影したって言えなかったからさ、現場にあってみたいな、スピーカーがって言ったらさ、あ、そうなんだみたいな、変な方向に捉えたね、おたくさんもいましたけど。何聞いてたのって。あの時は私はなんかユーリさんにハマってたので、ユーリさんをずっと流してた。こんにちは。あと J-POP ランキングとか、あの普通のゆうりさんです。めっちゃ音質が良かったから、わースピーカーってめっちゃいいなと思って欲しくなったっていう。けど意外と使ってないな。髪の毛はね、染めれないんですよ。まあでも別にそんな染めたいと思うけど、そのゆうりさんです。有名ですよ。
なんかスマートスピーカーなんだろう、 JBL。 しかもこれあのミニライブのスピーカーも JBL だったし、音質めっちゃいいと思って、わ私も家でこの音質で聞きたいと思って買ったんですけど、なんか いちいちさスピーカーにつなげようっていう気が起きなくて全然使ってない。使わなきゃ、買ったのに。低音がそう響くの、ドゥンドゥンって、めっちゃいいですよ、音楽好きなので。顔も声も不器用なところも知らない人もそうです。なんかブームがあってハマったらめっちゃ聞くんですよね。今は今ハマってる曲はシーラカンス、ハマったらそれしか聞かないから、そうでめっちゃ聞いて変わる次に。ゆうりさんブームはその時ゆうりさんブームだったの、3月。今よく聞くのはシーラカンスです。カラオケ配信いつしよう、なんか毎月やってるんですけど、今月いつしようかな。ゆきりんが何言ってるのか分からん。ああジェネレーション、シーラカンス分からん。日向坂さんの曲です。日向坂さん、そうだよね。日向坂さんです。まつげめっちゃ長い、そう曲名です。あと AKB さんも新曲とかも歌えるようになった。覚えた、ハマったよね、繰り返し聞くから覚えるのはマジ早いです。新曲いつも坂道さんの新曲すぐ歌えるのはめっちゃ聞いてるから、めっちゃ聞いてるんですよ。ミスチルさん？シーラカンス？へえ、どんなの？坂道多いから好き。あ、坂道さんも好き？ AKB さんの新曲も歌えます。いつしようかな、カラオケ配信。来週の土日くらい。え、誕生日にカラオケ？誕生日カラオケの方がいいかな。前髪が薄い、ヤンマがやっと購入できました、やったーね、無料のアクセス数大事なのでみんな見てね、無料のやつたくさん、有料も大事だけど。
よし、メイク完了。今日も夜配信するので、また夜に。誕生日は企画考えてないけど、そう、誕生日の日になんかいっぱいカラオケするのか、別日にちゃんとカラオケ配信した方がカラオケはちゃんとできるかなと思うけど、まあ誕生日の日も少しくらい。うどむさん、かわいいギフトありがとうございます。誕生日は何もしなくてもギフト集まるから別の日にしますかって、私がそういうギフトのためにやってるみたいな言い方じゃん。でもちゃんと優しいから月1しかしてないからね。本当にギフトが欲しかったらたくさん週1とかでできるけど、月1しかしてないんですから。なんて優しいお財布に。ヤスルーパンさん、アジサイありがとうございます。月1か月2ぐらいしかないから。そうです、言うとないのにすみません。いや、いいんですよ全然。私カラオケ配信好きなので普通に楽しいじゃないですか。ティーライダーさん、いいねありがとうございます。フォローしました、かわいい、ありがとうございます。そう、誕生日はまたぎ配信する。カラオケ配信結構盛り上がるから好きですよ。でもまあ月1ぐらいが、月1ぐらいの珍しさだからっていうのもあるんだろうなと思うけど、あの盛り上がりはそんな頻繁にやられたらね。こんにちは。あぐら組んでる写真がお気に入り。え、それめっちゃ言われる。意外、私的にはなんかそれ微妙だったから。お昼ご飯早く食べてって怒られた。そうだよ、だからもう1時半じゃん。食べて食べて。誕生日とはまたぎの時とどっちに投げればいい。うーん、またぎの時かな。すごい、またぎと夜両方する前提で聞いてきたな。まあするけど。ってことで壇上読みます。13位リチャさん、12位宗弘さん、11位てっちゃん、10位正義さん、9位ルイさん、8位ダイダイさん、7位ロボリンさん、6位理化学研究所さん、5位アキアンさん、4位ミキヤくん、3位ユキさん、2位ヤスルパンさん、1位ウドムさん、ありがとうございました。あ、食べてきた。カラオケ好きですよ。まあ歌は上手くないけど、好きな曲を歌ってるから、坂道さんとか。ってことでまた夜、またね、ヤンマがよろしくね、またね。